ウェイヨーどうもかけまるです。まずねこちらのオープニングアート撮りとなっております。本日なんですけどグランピングの動画をねこちら見てくださった方は分かると思うんですけど、なあちゃんがベラベラに酔っ払ってしまったので隠し撮りしていきたいと思います。ということで本日の客はベラベラに酔っ払ったツンデレ彼女隠し撮りしてみたよー。いやー最高の客です。僕もね多少ちょっと酔っ払ってるんですけど、かけまるの普段の飲み会の様子をねカメラにリアルに映しました。でそうですね、まだグランピングの動画を見てない方はぜひグランピングの動画を先に見ていただいてこちらの動画見てくれたら嬉しいです。まあこれからかけまるの隠し撮りを見てもらうんですけど、なあちゃんはですね本日、ビール2缶そしてワインの瓶1缶、そして金宮1瓶のそう1瓶結構飲んでます。てか2瓶やばい、違うんよ、緑茶やもん。あもういいですね、なあちゃんデレデレだったり、そうなあちゃん、ね、ぶっ壊れた感じ。あとね僕も結構ね何言ってるか全然覚えてないので、どうなってるか分かんないんですけど、だからデレデレなんてしてません。してないですね。はい、ということで VTR があるので皆さんぜひ最後までご覧ください。こいつが鍵となる。ということで皆さん VTR どうぞ。平井大です。トゥルルトゥトゥル。うせやね。かけまる。な。もうめっちゃ酔っ払ってるやん。うわっぺ結構酔っ払った、最高、全然酔ってる。なあちゃんは全然酔ってないよ、めちゃめちゃ酔ってる時や。ちょっとさ、まだ飲もうぜ一緒に。何してんの。は待って待って待って、何お前の。いや俺全然飲めるまだ。ねえマジ気持ち悪い、して。どういうこと。あ、俺の。なんでてか部屋入ってきて。何？だってナオチンがなんか勝手に寝てるからでしょ。乾杯。乾杯。酒薄すぎ。汗。もう半分ぐらいいてる。じゃあさ、早口言葉で勝負する。うん、何してるそれは。逃げたてよ。せなんかさ、なんかさ、なんかキモいんだけど。じゃあ、次あげたの。これならいいでしょ。じゃあ、俺から次、炙りカルビゲームやっていい？はい。俺からやっていい？炙りカルビゲームやめようか。炙りカルビ、炙りカルビさ、難しいからさ、炙りカルビ、炙りカッペ、なあちゃん将来何になりたいの。犬。違うよ、その生まれ変わるなちゃんじゃとかじゃなくて、そのどういう人になりたいのか。この帽子をお前に授けよう。いた。強いよシャンクス、その痛いわ。それっぽい。女の子から DM 来た。かっくんかっこいいです。え？酒上がり。酒や水。無人島に何を持っていくかという企画。当たり前に酒。ちょっと最近悩みがある。どうした。ちょっと真剣な話が。お尻がさ、垂れてきた。おなちゃん、マジやばい。おなちゃんのチャームポイントのお尻が。
そう、じゃあうちさ、あのうちらが付き合うきっかけになったやつもさ再現していい？え、なに？まずこうやってソファーって寝てる感じ、こうやってやってて、なおは眠くてこうやってやってた。そしたら顔がこうやってなってきて、なんかこうなってきて、そんなの？だけどなんかちょっと手が触れてで、なんかカウこっち向いたの、なんかすっごい鼻息聞こえてて、だからクリコこうなってたんだ、とでそれ引っ張ってね、こうやって持ったの、超危険。あの頃は良かったな、あの頃に戻りたいな。で、こっち、こっち、これやろう。あ、飛ばした方が一気する。ちょっとさ、酒継いでごらん。じゃあ、負け、罰ゲームなきゃつまんねえんだよ、バカタレが。ね、継いどこ一回。あっち。だ。じゃあ、一回ちょっと。突っ込んだろね。突っ込んでくれ。ビンタビンタ、あいやいやいや、ビンタビンタビンタ、ビンタビンタ、あいやいや。くそ。なんてさ、酸味がだね。確かに。かわいい。やめてくれよ。ちょっと割り箸入れない。ということで、今急遽サブチャンネルを回してるんですけど、あの真夜中におしっこに行くツンデレ彼女、これ行っていきたいと思います。行きますか？大酔っ払いしてます彼女今。早く、だからおしっこ、おしっこ行かない、一人で行けないそうなんで僕がついていきます。お、めっちゃ可愛い。あ、めっちゃ可愛い。あ、どうぞ。失礼失礼。早く言って。ちょっと。トイレしたいんでしょ。下しかないからトイレ。すごい。バカバカ、もう早く。顔やばかった今。バカバカ、もう早く。ナンバー言うな。バカか本当に。はい、ということでなーちゃん、じゃあ行ってらっしゃい。ちょっと今のチグザで分かった。はい、ということでおしっこお疲れ様です。気持ちよかったね、帰りましょう。なーちなちゃん、3たす5は100。ほんと虫捕まえに来た人やん、その格好。動物の森。
動物の森やん。どうもりは酒持たないぞ。なんかゲットした。捕まえた。かけまる。全然進まない。ウィンドウィンドービッティビッティウィンドー最後のピンチだピンチだサードだ、はい、ピンチだピンチだサードだ、ガチでピンチ、おいで、はい、なーちゃんおいで、ねえ落ち着いて、はい、ということで、なーちゃんが潰れてしまいました。だいぶ揉みましたね、2人で、僕も今ベロベロなんですけど、夏最後の撮影楽しかったです。久しぶりになーちゃんと、てか初めてこういう、なんていうんですか、ちゃんとしたグランピングに来れて幸せでした。いやー楽しかったです。なーちゃんもこの後再起不能だと思うんですけど、僕はね残りのお酒を一人で飲みながら、まあ、コモドッツソンだったりレイクレさんの動画を見ながら飲み酒を楽しんでいきたいと思います。今日はねちょっと試合はしません。なんで？え？起きてる？今日はね気持ちよくこのまま寝ます。そんなんいいんです。なーちゃん今日ね、ちなみにね動画撮ってます。なーちゃん動画撮ってたの、カメラ、うん、動画回ってた。今日ね、ちなみにそう動画回ってました。ということでですね、この動画がいいなと思った方はぜひ、うん、どうした、しっかり寝とき。はい、ということでこの動画がいいなと思った方はぜひグッドボタン、コメント、チャンネル登録、インスタとツイッターのフォローと TikTok にもなってたのでぜひよろしくお願いします。いやー、かけまるはですね年内50万人ちょっとかなり厳しくなってきましたが、僕たちは一切諦めてないので、皆さんもぜひかけまるの力になってください。 TikTok に拡散もお待ちしております。一緒に頑張りましょう。ということで皆さん、かけまるの夏終わりです。いやもうすぐね、なーちゃんの誕生日ということで、どうしようかな。まあ、なーちゃんにはたくさん盛大なサプライズをしてもらったので、ちょっと何をしてる。僕はね、負けずにっていうか、まあ、大好きななーちゃんに、ちょっと、落ち着いて、サプライズたくさんするので、皆さんお楽しみにしてください。あのみんな、待って。みんな見てる。スライダーですか。トゥルルトゥトゥルトゥルルトゥトゥルどうせやないかい。カメラだ。美しい気持ちがオンマイ。美しい気持ちがオンマイ。ギターの角度どうなってんの。美しい気持ちが懐かしい気持ち、オーマイ、懐かしい気持ち、オーマイ、見た、君と流れる海は、もう、大丈夫。